界情勢緊迫の折から国民の予防を創建に明報ドイツに使いする大島大使の壮行会は1月15日日比谷公会堂に開催。松岡外相、末次大将、遠山満氏、徳富祖法氏、オットードイツ大使ら駒も立って大使を激励。これに対し大島大使は誓って国民の熱政に報いんと覚悟をひれきし、満場を破れるばかりの拍手を浴びました。なお別室における松岡外相と大島大使の挨拶、いろいろ内外の情勢は困難なものがございますが、一心を閉じて、指名を通行したいと思っておりますから、またご指導をお願いいたします。どうも大臣閣下もお柄をご注意くださいまして、非常にご無事になるようにご応援しております。それじゃあ、行ってみてください。さようなら。よろしくお願いします。